ネックファンになります。このネックファンはですね、折りたたみ式になっているので、カバンの中にスッと収まる感じのサイズ感です。本体のですね、首の後ろの部分なんですけれども、ここにサーマルクーラーというのがついています。左右にはですね、ファンからですね、風が出てくるネックファンということになります。サーマルクーラーだけをつけています。ですので、この首の後ろのところがもうすでにですね、ひんやりとしています。一番上のボタンを押していただくと、ファンのボタンになってますので、最初に1個ですね、押していただくと弱。2回目でですね、中。3回目でですね、強。という風な形になります。サーマルクーラーで首元がめっちゃ冷えてる中で、風がですね、首元、顔にですね、このファンの風がですね、程よく当たってくるというような形になっています。はい。そして、ここのファン以外にですね、こちらですね、はい。サーマルクーラーの方をボタンを押していただくとオフになります。そしてまたオンになります。はい。これね、バッテリー残量がですね、数値で見えるので、非常にわかりやすいと思うんですよね。